これが我が社作っている源泉地中化のための CC ボックスです。これが我が社オリジナル製品湯水分離槽です。イエスものづくり、今日紹介する企業はコンクリート二次製品のメーカー大池です。大池は車止めから公衆トイレまで数百種類のコンクリート製品を生産しています。際立った特徴はオリジナル製品、独自の改良、新工法の開発を積極的に進めていることです。風呂へ入っても寝てる時でも常にこの課題を見つけたらもう四六時中集中して考えてる、それですかね。側溝の蓋の上を車が通ると大きな音がしますが、側溝の接点を斜めに、蓋の接点を丸くすることで音がしない構造にしました。20を超える特許の一つです。製造のもの、技術、図面書くものですが、営業も含めて、総合的なみんなの力で作り上げる、そういったシステムを築いてきました。大きな製品や形状が複雑なものは型枠にコンクリートを流し込み加熱して成形します。自動化された設備と熟練のスタッフでも生産は1日数個ですが、プレス成形では1日数千個。大池が量産体制を確立しました。また有能なスタッフは国籍にこだわらず登用する方針も革新的です。本社の工場長は中国の方です。生まれも違う、育ちも違う、意識が違う、そうした人たちが混じることで、新しいものが生まれてくるような気がします。